ありがとうございました。長腕踊りでした。長腕踊りはウイグル女性の伝統舞踊の一つとして、民族性、スキルと干渉性を持つ女性の集団舞踊です。祭りや祭典の時、ウイグル族の女性は頭に茶碗を乗せ、魅力的な振り付けで大切なゲストを迎えます。続きまして、民族楽器ギジェックの独奏新居の春を皆様にお届けします。演奏者はアイトゥナ・ウメル。それではどうぞ。